んだよ。時々、うん、イラッとするの。あ、何何？なんか情けない表情すんの。うちの旦那は昔ヒーローだった。今は何もしていない。空も飛べたらしいが、今ではずっと家にいる。なんだか知らないが、ずっと目の前にいる。私は愛やら恋には興味がない。だからこれで満足だ。小町日和が送るちょっとシュールで少し切ない大人のコメディ、ご期待ください。